丈夫です。泊まりのキャンプ朝7時です。起きた。うん、エマちゃんも起きたね。ホックも起きたね。あ、エマちゃんおはよう言うな。行かへんのかい。あ、いたいた。ほらエマちゃんにおはようって言って。おはようって言ったよね。おはようって。パパだよ。おおよい。ありがとう水ね。